今日の勝ち点1をどのように振り返りますか。そうですね、もちろん3が良かったです。ただ、来ていただいたファンサポーターには1で申し訳ないなというところはありますけれども、次に向けて、この1を大切にしてまた進んでいきたいなと思います。今日は試合前には複数得点というところが大事だとお話をされていましたし、失点の部分というのもある程度こうチームではこう想定もされながら入っていたのかなとも試合前の言葉で思ったんですけれども、今日はその点から見て複数得点を取れながらもこう勝ち点1という結果に終わった部分というのはどのように感じられるんでしょうか。これはやはり鹿島さんも素晴らしかったと思います。我々が対応してても、その上を行く、強さだったりそういうものはあったなと思います。やはりラスト5分までに 3-1 とか、4-1 にしておくチャンスはあったと思いますので、そこのところを突き詰めたいなと思います。2点目の追いつかれてしまった場面なんですけれども、ちょうどこう岩崎選手に指示を出されてこうウィングバックのポジションを入れ替えられたところだったのかなと、その直後に失点という形になったように見えたんですけれども、このあたりのこう入れ替えた部分とそのあたりこう采配の部分というのはどうだったでしょうか。そうですね、たらればの部分は、もう言っていけばキリがないので、チームとしてその失点を抑えれなかった、それだけですね。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。もちろん悔しさ、ただやはり鹿島の今の素晴らしさというかそういったのも感じながらの、インタビューでしたが、長谷さんはどうお聞きになりました。最終的なところの、鹿島のこう一番のストロングのところやられてしまったってところと、そこはやっぱこうやらしちゃいけなかったところあると思いますけれども、言われてたこう 2-1 の状態の時にやっぱ 3-1、4-1 にできたシーンはあったと思うのでっていったところで、そこを決め切るとやっぱさらにこう勝ち点差に近づけたと思いますし、それが課題としては残ったと思いますけれども、今日はこう本当に見てて、攻守の切り替えも含めて非常にこう楽しいワクワクするようなゲームでしたね。はい、